ごい角度、うまい。先輩の誘導がいや、大丈夫です、大丈夫です。だったらごめんなさいって言うしかない。もうちょっと右のような気もするけど、もうちょっと右な気もするけど、もうハンドル切っちゃう。いや、まだまっすぐの方がいいんじゃないですか。いいよ。はい、いいよ。いいよ。大丈夫ですよ。あ、もう行ったじゃん。ワイルドだ。森君はもう余裕でしょ、もうこれ。すごい斜めに来た。やっぱベテランはうまいなね。はるみさん、お、ミサオさんあっちから来てるの。深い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 。焦ったんじゃない？深かったから。先輩誘導。わ、ケンちゃん向こうから来てるもん。いいよ、はるみ。先輩誘導頼みますよ、先輩。ケンちゃん来ちゃったわ。うわ、ケンちゃん深いって危ない。ケンちゃん深いとこ行っちゃったもん今。ちょっと気持ち切ります。そのまま止まったら逆に危ない。そのまま行こう行こう。まっすぐ。あれ、ケンちゃん？ケンちゃんなんかもうナンバープレートまで埋まってるけど。これは無理だわ。もう刺さってるよ。刺さってるわ。もうだってバンパーまでいってるよこれ。バックしちゃダメだね。もう泥全部持ってったもん、ケンちゃん前に。泥全部持ってったよ。引っ張る？
ケンちゃんバックする今はい後ろからでしょウインチ引っ張ってもらいたいでしょケンちゃん。お願いします。なんていうのかな、えなんていうのかな。引っ張ってもらっていいですか。ああちょっと待ってね、今用意するから、ね入れ替えるか、あれまっすぐいくか。また掘ってるもんして、めっちゃ掘ってるもん。いや全然もうバンパーつっかえてます。跡ついてるもんバンバン。俺いくらね、首気をつけてよ。最終つけゆっくりね。ケンチバック。ケンちゃんがこれなんか米を入れそうになってるもんもう。埋まった後のまた埋まりかい。誰かウインチいた前に。あ、今優しさの乾いた土が2000円だこれで。あ、3000円。あ、4000円。いいよいいよいいよ。おいった。大きい。さっき唇がちょっと甘いんじゃないですか、噛み具合が。噛めばいいよ。おい、いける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 。あ、疲れた。そして伊沢さんが余裕でぶっこいてくるんでしょこれ。